りとか。すごいよ。3回、また3回目だって、それ3回目です。なんでかな、3年か、後ろの方が普通なんだろう。初めが柔らかいのに。初めが柔らかい。逆なんだよね、普通のこと。そうなんだよね、普通は。6,050? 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 よし、石月くん呼んでサポート代わってもらうから。石月さん、呼ぶ。つけ待って。あ、リペではないんですね。はい。すごいね。ピクピクってなんかしてたら心配でみんなで、ね、心配ですよね、ピクピクしだすとなんか手がピクピクしてるよとかでも夢見とるかもしれない。そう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 、変わってください、足が今ピクピクしたとか言ってはい、はい、感じが良くなってきたね。今日なんか目の輝きというか、すっごい強固になってきました。うん、なんかでもね、時々あの立った時なんかやっぱ足がクリンって砕けたみたいになって、前ほど筋力はないみたいな感じで、なんかよたーってこう倒れたりする時立ってなんかするから、おじいちゃんだね。おじいちゃん、怒らないね。ちょっと目がもっと綺麗になるようにさ、おい、怒らない。いいね。一瞬いちご味食べてこ、そんな顔しないの。美味しいでしょこれ。いちご味押してあげてください。はい、食べてる味。そうか、まずは金色がないっていうのが嬉しいね。でうんちがだんだん、まあ、だんだんもうだんだんだからそれしか出ないからもう来てるから、おむつしてません。してます、してますけど、うん、もう出ないから、うん、今一応あそこの、ま、お尻の穴のとこだけがちょっとまだちょっと浅いだけど、うん、まあでもこれだったらさ洗わんでもいいよね。洗って今日も来た後は洗いました。まあ一応せっかくあるからこの子ね、おしっことかさうんちをさ散歩行っても死ぬからね。はい、じゃあね、今からちょっと吸入酸素してから治療していきますね。はい。